テントは絶対テントいるもんね。じゃあはみ出だったり耳のところが高いのはご愛嬌だね。すげえ。これ何分くらいだ。そんなに時間かからなくても焼けるらしい。俺うちの嫁さんにあえてやらせたんだけど、3分か4分。アヒエチよりもでもこっちのムラがあるよね。市町村の問題か。そのムラか。そのムラか。すげえいい感じの焚き火。